Hi, how are you doing? I'm Dr. Lee, Pronunciation Director, Dr. Lee English. So today what I'd like to talk about through this episode is three most simple patterns of linking. This might help improve your listening skills. So let's check this out. はい、どうも皆さんこんにちは。Dr. Lee English 発音ディレクターの Dr. Lee です。今回は単語同士を滑らかにつなぐ方法っていう、こういったテーマでやっていきたいなと思います。要するにリンキングですね、はい、Get it っていうのが Get it みたいな、なんか、こういうシンプルなものは、分かるかと思うんですけども、まあ、それをあの代表的なあの3つのパターン、っていうのがありますので、まあ、あのそれを簡単に紹介していきたいなと思います。まあ、これが分かることによってですね、そのリスニングとかも、まあ、聞きやすくなったりとかもするので、ぜひあの最後まで見ていただければなと思います。はい、それではいきます。英語はまずなぜ音がつながるのかっていう、日本語っていうのはですね、比較的一語一句はっきりと発音される言語なので、あんまりあのダラダラダラーと音がつながってこう変化していくことっていうのは少ないんですけども、英語の場合っていうのはこれがかなり頻繁に起こってきます。はい、例えばここのフレーズ Just take it easy、 はい、一個一個の単語発音すると Just take it easy、 はい、でもこれをただ羅列して発音するとこうなりますよね。 Just take it easy, just take it easy、 ものすごく発音しづらくないですか。はい、これは理由があってですね、英語のこの1音っていうのはですね、子音があって母音があって子音があって、で子音があって母音があって子音があってみたいなパターンがものすごく多いんですよ。そうなると子音と子音がね、やたらとぶつかってタカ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 みたいな、すごく忙しい発音になるわけですね。だから Just take it easy っていうのが Just take it easy, just take it easy ってこういう風につなげて、あるところは合体させてみたいな感じでこう発音していくわけですね。そうすると滑らかにますっと言えるようになるわけです。はい、まあ、まとめるとですね、英語はその単語を個別に発音しないわけですね。で、まあ、英語の発声上ですね、喉を、まあ、日本語よりも開いた状態で常に息をこう前に漏らしながら発音している。なのであのいちいち Just take it easy とこう発音すると息がクッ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 と止まって、ものすごく発音しづらいわけですね。なるべく息がスーッとこう前に出ながら発音できるようなポジションを取っていくと Just take it easy、 こういう風になるということですね。あと英語はもうこのフレーズ全体でこう捉えて発音するため、はい、そういう風になります。まあ、先ほどどういう風に音をつなげたのかというとこんな感じになってます。まず Just の最後の T の音、 T の位置を下は取ってます。でも発音はしてないです。 Just take で、その次の take の T でその T を弾いてます。 Just take it、 Just take it easy、 あと take it easy の take it easy、 take it easy、 はい、まず take to it が take it、 take it、 take it、 こうなってます。で it's easy が it easy、 it easy、 こういう風になってます。でつなげると just take it easy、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  はい、こうするとスムーズに流れますよね、発音が。まあこのような仕組みになっております。はい、その次、音のつながり方パターンっていうのを簡単に紹介しておきます。大体のパターンがあるので、まあ最低限、まあ今回紹介する3つが分かっていればなんとなくあとは応用できるんじゃないかなと思います。で、まず表記で C って書いてあるのがカンソネントのことです。カンソネント何かというと、こういうアタック音ですね。ツッとかプッとかシッとかツッとか、こういう、息によって出るアタック音、まあ、こういうのを主にカンソネントと言います。で今度 vowel、vowel って何かというと、日本語で言うとあいうえおですね。この声の部分ですね。あとかおとかはーはーとかうーとか、まあ、その声の要素、これを主に vowel と言います。はい、で、一番が C plus V、 例えば、get on とかですね。 get の T とさ、あ次が on の A が母音なので、これが合体して、get on、 はい、次の母音とセットで発音されるやつです。で今度2番目に C plus C、 consonant consonant ですね。その場合っていうのは、例えば get there とか、そうですね、 get there って言わない、 get、 その場合っていうのはその、語尾の子音をミュートするパターンですね。 get thereget there, get there, get there、 こうするとこう滑らかにつながるわけですね。で今度、vowel, vowel ですね、はい、例えば go のこの母音が伸びてる時から次の母音に来ると go on, go on、 こういう時って自然となんか W とか Y とかの音が間に入ってくるんですよ。なんか関節の役割みたいな感じで、はい、スペルにはなくても W とか Y とかがこう発音上入ってきて、これはまた confusing だったりするっていうケースもあります。なので大きく、もう3つのパターンに絞って今回はやっていきたいなと思います。はい、consonant vowel と consonant consonant と vowel vowel ですね。はい、このパターンで進めていきます。
はい、まずは、カンサナンベルですね。 Get on とかこういうやつですね。でこれのポイントは、語尾子音を次の母音とセットで発音するっていう、これをやってみてください。まず Take it の Take のクっていう音、これの次の音の母音 E、 これを一緒に発音すると Take itTake it こうなりますね。はい、もうこの take の k が it に吸収された形で発音されてますね。 take it take it で、その次 make it っていうのが make it、 また同じように、make の k と it の i っていうのが合体して make it になってますね。で、その次 think of、 はい、think の k と of の a の音がかっていう風に合体して think of think of こうなってますね。はい、でなぜここ最後カッコで書いてあるのかというと、ここミュートしてくださいよっていう意味です。はい、特に日本人向けなので、あのここをあの普通に発音してしまうとですね、 think of think of みたいな感じでブッって余計な音が出ちゃうんですよね。ここまで語尾のシーンってはっきりは発音されないわけです。軽く添える形でフッといくようなニュアンスなので、語尾のシーンって、なのでわざわざ、カッコで書いてます。あんまりこう音は出さないように発音しましょう。 think of think of、軽く V の位置を取りに行くだけであんまり声は乗せないっていう感じですね。はい、でその次 Hang on、 はい、Hang のこの NG、喉を締めて、ハミングをする音ですね。うん、この音と On の A が合体して Hang on Hang on こうなりますね。 Hang on Hang on、 はい、で、あとは This is a pen、 はい、教科書に出てくるやつですね。This is っていうのが This is This is こうなりますね。 This の S と Is の A が合体して This is This is This is こうなる。で Is の Z の音と A が合体して Is a Is a なりますね。 Art pen はそのままですね。 A pen、 This is a pen で、結果的に This is a pen This is a penThis is a pen. This is a pen. そうするとスーッと抜けるように発音できるので、割と早く、発音できますよね。This is a pen. This is a pen. This is a pen.、はい、This is a pen だと詰まり詰まり発音するので、母音の伸びも短くなってチョッピーになるし、また早く発音することも難しいですよね。This is a pen. でも This is a pen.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  こうすると早く発音できますよね。スムーズに。はい、じゃあそしたらその次はコンソナントコンソナントですね。 Get there とか、この、単語ケツのシーンと次の頭の、シーンを どのようにこ うまくスッと発音つなげていくかっていうところですね。これはもうあの語尾のシーンをミュートしてください。はい、ミュートっていうのはその語尾のシーンの位置には口は行くわけですね。 T だったらちゃんとこの口外に舌を当てるところまでは行くんですが、音は出さない。 Get言って終わりで、音を実際に出すのはその次に来たシーンの音を出してください。なので Get there こんな感じになりますよね。 Get で止めておいて、そのまま舌を TH の位置にふわっと当てに行く。 Get there Get there もしくはもう Get の止める時点からもう舌が TH の位置にいててもいいです。 Get there もう there を意識しながら発音する。 Get there Get there Get there はい、ま、でその次、used to ね、はい、used to じゃなくて used D の位置って止める音出さないで to を発音する。 used to used to、 はい、まあ、これが多分英語発音する上で、まあ、特に日本人にとっては一番難関なところなんじゃないかなと思います。もう子音が続くところですよね。はい、これをいかにスムーズにつなげるかっていうコツがもうこれです。あの単語の語尾の子音をミュートするっていうパターンですね。 used to、 はい、get back もそうですね。 get t の位置に行くけども音は出さない。 get back、はい、get t の位置にいながら唇は閉じていく。 get back get back、はい、そうすると get back get back みたいなこういう発音にはなり得ないですよね。はい、その次 back to the future back to back to も一緒ですね。 back で喉を締める k の位置を取る。 back で喉を締めながら、t を発音しに行く。 get、get back to back to back to そうすると back to back to にはならない。はい、その次 believe that、 はい、いきます。 believe の V ですね。はい、believe that believe that っていかない。 believe で V の位置を取る。で摩擦は起きますよね。 believe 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 息が前にこう
逃げてる状態なので V の位置を取ると F の音がしますよね。 Believe, believe, believe that で、そのまんま Believe ってこういう風に弾かずに Believe that, believe that、はい、こういう風に TH に滑らせていく。そのまま Believe that、もしくは V をもうほとんど言わない、あ、全く言わないのはまずいですね。 Believe、 一応その位置は取りに行く。 Believe that でもまあほどほどに、はい、Believe that、あんま目立たないように発音する、はい、であとは、うん、All the people とかの all the の L ですね。 All the、 こういう感じでつながるんですけども、これも L の位置に舌を持っていく。 All ってこう前の方に舌が伸びていきますよね。 All、 はい、でその時に L って言っちゃわない。 All the って言わない。 All、 伸ばしていきながらでも弾かない。で、実際にこう音をパンと弾くのはもう TH の位置で弾く。 All the, all the, all the、 こういう感じですね。 All the, all the, all the people, all the people, all the people、 こんな感じです。はい、これがまあシーンとシーンで、まあ今回紹介する中では一番大事なポイントじゃないかなと思います。はい、そしたらその次、Vowel, vowel ですね。例えば Go on とかの母音が、並ぶやつですね。はい、Go on、 なぜか W が入ってきます。 Go のうの状態から on に行く過程で Go は、 なぜか W の音が出るわけですね。その経過音として Go on、 まあ意識してるわけじゃなくて自然現象です。はい、 Go on、 はい、で、Who I am、 Who I am とかの Who I、 Who I、 Who から I に行くときに Who I って一個一個言わない。 Who I、 Who I、 Who I、 声をつなげるとなぜか W の音が聞こえますよね。 Who I、 I am、 今度 I の E の位置から am っていうとき I am、 見て Y の音がなぜか入ってきます。 I am、 I am、 I am、 はい、まあ、なので W とか Y とかがまあ入るんだということはまあ一応知っておいていいんじゃないかなと思います。まあ、特にそんなに練習する必要はないと思います。ただ声をつなげて発音してると自然とこういうニュアンスが入ってくるっていうだけの話ですね。 I am、 I am、 See a doctor、 I'd like to see a doctor、 See a、 See a、 See a っていう、やっぱりやみたいな Y の音がなぜか滑り込んできますよね。 Like to see a doctor、 I'm gonna see a doctor、 See a doctor、 はい、See a、 See a、 See aSee a doctor、 はい、まあ傾向としてなんですけども、語尾がうの音で伸びてる時から次の母音に行く時には W になって、今度 E のこういった音から、次の母音に移行する時は Y の音が、まあ、もう自然と入ってくるというような傾向があります。はい、そしたらですね、それを踏まえた上で実際のフレーズを使って、ちょっと見ていきたいなと思います。例えば、こちらのフレーズ How do you like it?How do you like it here so far? はい、まあ、どうですか、楽しんでますか、はい、How do you like it here so far? Like it, like it 発音しますね。 How do you like it? How do you like it? じゃなくて How do you like it? How do you like it here? How do you like it here? はい、で It の T もそんなに言わないわけですね。 How do you like it here? こうなんか強く言うと Here 邪魔しちゃうわけですね。 How do you like it here? How do you like it here so far? こんな感じですね。で、その次、good, but I'm still a little nervous. はい。but I'm, but I'm というのが、but I'm, but の t の音と I'm が重なって、but I'm, but I'm, but I'm って声を出しながら発音するので、t も but I'm, but I'm、 こういう風に、うん、プツプツ切りながらじゃなくて、もう少し濁らせた感じで滑らかにつないでいくと、but I'm, but I'm, but I'm。 ニュアンス的にはちょうど日本語のラ行みたいな感じでつながりますよね。but I'm 。で、その次、still a っていうのが、still a, still a, still a。こうなる。still a、L の音と a の音が合体する。still a。but I'm still a。but I'm still a。but I'm still a little nervous。little の t もそうですね。little, little nervous。little, little。滑らかに言うと、こういう風にちょっと t が濁ったようなニュアンスになる。はっきり言うと、little, little nervous。little nervous みたいになりますけども、ちょっと発音的には、まあ、しんどいかなっていう感じです。But I'm still, but I'm still a little nervous. But I'm still a little nervous. こんな感じですね。Good, but I'm still a little nervous.
はい、その次、Do you have any advice? Do you have any advice? はい、言うときに、Have any ですね。Have any? Have any? ではなくて Have any? Have any? Have any? こういうふうに Have の V の音と any の A がくっつきますよね。Have any? Have any? Have any? みたいな、今度 any の E の母音から advice の N 行く、advice の N 行くので、any, any, any, こうなりますね。Any advice, any advice. Have any advice, have any advice, have any advice. こうなりますね。Do you have any advice? Do you have any advice? はい。その次、just take it easy. Just take it easy. まあそんなに気負わないで。Just take it easy. はい。Take it, take it. It easy, it easy. Take it easy, take it easy. Just take it easy. はい。その次。You get the hang of it.、はい、you get the hang of it.、うん、大丈夫だよ。はい、まあ、頑張りなよ。慣れるよ、そのうち。はい、you get the hang of it. You get the hang of it. Hang... この位置から of っていうわけだから hang up, hang up なりますね。で、of の f の位置から i っていうので、一緒に発音されて of it, of it, of it なりますね。hang of it, hang of it, hang of it.そうすると hang of it っていうよりもだいぶさらっと短く発音できますよね。 hang of it 省エネ hang of it、はい、you get the hang of it you get the hang of it そんなこんな感じでいきますね、はい、もう一回頭からいきます。 How do you like it here so far? Good but I'm still a little nervous. Do you have any advice? Just take it easy. You get the hang of it. こんなニュアンスです。はい、いかがだったでしょうか。はい、まあ、今回の内容をまとめます、まず英語はその単語を個別に発音しない、はい、take, just take it easy とこういうふうには絶対呼ばないでください。フレーズ単位で必ず取るようにします。 just take it easy 息の流れができるだけ止まらないように発音、口を動かしていく、はい、あんまりにも息の流れがクッククッククックってこういうふうに止まっていくようだと発音上なんかおかしいということですね。まあ、フレーズ全体で滑らかに発音できるようにしていきましょう。 Just take it easy. Okay, so see you next time. Bye bye. Dr. D English. 英語の声を作る発声トレーニングにより、スピーキングとリスニングを飛躍させる英語発音専門オンラインスクール。発音コース。Dr. D 認定の発音トレーナーによるオンラインプライベートレッスン。動画コース。Dr. D English の公式テキストを動画で学べる実習用のプログラム。詳細は概要欄にて。